こんにちは、速稼塾の久保です。今日ね、8月3日の朝8時なんですけども、すみません、昨日の深夜にお届けしたかったんですが、暗号通貨のニュースの中でですね、 Google が元気になったな Google がね、暗号通貨に対してかなりポジティブな反応になってきたということなんですよ。マンモ食べる？よし、じゃあヤマト君と一緒に暗号通貨ニュースをお届けしようか。ヤマト君元気になりました。昨日ね、40度を超える熱まで一旦行ったんですけども、まあビットコインの価格みたいに700万まで行ったらね、やっぱ逆回転が始まるんですね。今36度7分ですっかり平熱になりました。まあこの頃のまんま暗号通貨ニュースいくよ。 Google が Google が暗号通貨に対してかなりポジティブな反応を出してきたということはどういうことかというとですね、 Google の広告に暗号通貨関連のニュースが表示されやすくなるってことなんですよ。つまり暗号通貨のニュースに触れる方が増えて、暗号通貨関係の広告が出やすくなって、暗号通貨の購入の可能性がかなり高くなるんではないかなと私感じてますんで、それぞれね、私ここから追加して何かね、暗号通貨買うってことはありませんけども、しっかりと仕込んだものがここからね大きく跳ねるんではないかなっていうふうに私は感じております。皆さんがどう思うかはちょっと分かりませんけども、とにかく人目に触れるってことはそれだけ購入確率が下がるってことはないと思うんですよ。で、体の価格もね順調に上がってますし、ビットコインも41万ぐらいですか、410万、それからイーサリアも30万を超えたんで、いよいよね、また元通りインパクトを増して倍の方に向かっていくんじゃないかなと思いますけども、いかがですかね。要するに前回ね、イーロン・マスクさんはじめ、アメリカの規制とか中国の規制が入って、 Google としても暗号通貨の広告出していいのかな、検索上位に暗号通貨出していいのかなというふうに迷ったと思うんですよ。それが今回、まあ、解消されて解放されて元通り、人目につくようになってきたということなんではないかなと思います。ということで今の私の動画もね、ここら辺に暗号通貨の取引所とか証券会社の広告が出てると思いますけども、いかがですかね。はい、それでは本日は以上でございます。なんか明るいニュースのような気がします。これからですね、ビットコインなり暗号通貨なりが価格を上げて、ビットコイン上昇しますね。早速ね、イーサリアムも上がり基調でございます。全体的に今日はブルーですね。全銘柄が上がっている、主要全銘柄が上がっているということでございます。体のエイダに関しましては190円、これもだから上昇基調ですね、なかなかいいんじゃないですか。まあ瞬間的な値動きだけ見て一喜一憂はできませんけども、まあこのニュースに反応してこれからぐっと伸びてくれることを期待しております。それでは本日以上です。ヤマト君とお届けしました。ヤマト君元気だね。なんかバットみたいな格好になってるぞ。じゃあ今日も元気でいこう。かわいいね。